はい、どうも私でございます。ちょうど車が動いているところですけれども、ですね、今日はカムカムエブリバディの第13話でしたね。いやもうね、だいぶ最近までキュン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 する話だったんですけど、やっぱり戦争っていうところが、普段の日常生活を、たくさん変えてしまったっていうところで、まあ、それに安子ちゃんも、ミノル君も、イサム君もですね、巻き込まれていくんじゃないかっていう話になっていってるんですけど、後ろがピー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 と音が鳴ってますねまあいいんですけど、で今回朝受けがすごく面白くて、朝受けで、結局学生も徴兵されるっていうことになったんですよ。もともと学生は徴兵されなかったんですけど、まあ、戦争が進んでいくっていう形で、学生も、徴兵されますっていうことで、まあ、簡単に言ったら、イサム君とミドル君も、徴兵されますっていうことですよね。まあ、そんな中で、イサム君が、野球をするシーンがあったんですよ。その時にストライクとかボールとかっていうのがなくなって、まあ、それで会うっていう言葉を日本語で訳するっていうことをちょっと言ってたんですけれども、音があれですね、移動しますっていうことがあったんですけど、なんかその時になんかイサム君が打つんですよ。でその時になんかめちゃめちゃいい打球で上がるんですよ、ボールがめちゃめちゃいい打球でボールが上がるんですけど、セカンドフライみたいな、しかも正面キャッチみたいな。でその時にいや、あれはセカンドフライじゃないよみたいな、なんか前もありましたよね、高校2年生の最後 の時にあれレフトフライになるわけがねえじゃんみたいな話をしてて、で今回もイサム君がめっちゃいい打球バーンって打ったんですけど、それをなんかセカンドが正面フライキャッチみたいな、いやいや、あれはもう最悪レフ、あのセンター前ですよみたいな、センター前まで飛ぶ角度なんですよ。それか、もうそれかセンターオーバーかセンターフライとかっていう風にならないといけないのに、あれがセカンドフライってあんなおかしいみたいな話して、で 大木先生もあそうですねだよねみたいな話してて、いやだけど、まあ、理不尽だなとか、いやもう信じられないですよ、心配だと、イサム君がどうしたんですか、だっていや心配って、まあ、正直今回あのミノル君とイサム君の喧嘩があったんですけど、その時にいやだからあの結局安子ちゃんを信じる、安子ちゃんをあの愛し、あの大事にしてくれるとか、安子ちゃんを傷つけないとか、兄さんだから俺は身を引いたんだよ、兄さんだから信じたんだよって形でこう、まあ、ものすごい殴ったりすることがあるんですよね。で それをあの花丸さんが心配してるのかなと思ったら、まさかのイサム君の打力を心配してるっていう確かにあの野球ファンからしたら、あんな思いっきりいいスイングをしてそれであの言うたら、まあ、早稲田か KO ですねのところに推薦で入るような人があのスイングとあの角度で上がるのに、確かにセカンドフライで終わるとかもちょっと心配ですよこれは。いや確かに、まあ、野球好きしかこれ分からない話で、あのアナウンサーからしたらただただ苦笑いしかしてないっていうのがあって、まあ、それがめちゃめちゃ面白かったんですけど、まあ、今回の見どころのシーンがやっぱ戦争に巻き込まれたってところで、もうやっぱミノルさん と安子ちゃんはまあ、離れ離れになってて、まあ、前回の第12話から第13話って結構話が進んでると思うんですよ。でその時に、安子ちゃんのところはやっぱお兄ちゃん浜田岳さんですよね、浜田岳さんが徴兵に行かされるみたいな、でその時になんかバンザイって言って送るとかって、なんかあれはやっぱ時代のところなのかな、万歳三唱とかもあるんですけど、こうあの戦地に徴兵されていくってことは、まあ、素晴らしいことだよっていうようなことの洗脳教育みたいなことの一環が出てるのかなっていうふうに思ったりとか、まあ、してるんですけど、ちょっと待ってくださいね。はい、ですね、それで結局その、まあ、どんどん職人の人も徴兵をされていくんですよ。なので安子ちゃんの実家のお菓子屋さんがもう店を開けれない状態にまで、追い込まれていくんですよね。でそれで今度はその旦太さんですよ、ミドル君の側の実家のところって、あの第12話の時に工場を拡張しようかなって話があったんですよ、まあ、今後、まあ、戦争がしばらく続くし、まあ、軍服の需要とかがどんどん上がるから、だからこう工場規模拡大しようかなってなって、で実際拡大してるんですよ。しかも拡大してそれでたくさんの軍服も作って、国の政府からも喜んでもらえて、でそれであの大きい規模にしたんですけど、でもこの財源ってあのミノル君とあのまあその確か銀行だったと思うのところの結婚があるんですよ。だから政略結婚をしてるんですよ。
でこれで第13話の時に安子ちゃんとあの結婚する時に、お前ができることは父親の言うことを聞くことと、政略結婚することしかないっていうことに言った時に多分何も言い返さなくて、安子ちゃんと最後喋って、まあ、お別れをするっていうことになって、まあ、それを勇くんが聞いて、それで勇くんが、みどるくんのいる大学の多分寮ですかねところまで行って、まあ、殴り込んで、まあ、こう 殴ったりとかして、 お兄ちゃんだから俺諦めたい、何なんだよこのざまはって言って、で兄ちゃんはもうやっぱショック でもうどうでもどげんでもよくなったみたいなっていうので、うわーみたいな、まあ、戦争が悪いしっていうところも、まあね、安子ちゃんの実家のところはこう衰退して、で木島のところはこう上がってっていうところ、まあ、これ戦争が分岐になったと思うんですけど、だから安子ちゃんのお父さんも、まあ、あれで反対したんですよ、後継ぎがいなくなったっていうところもあって、で今もね営業ができる状態でもなくて、職人もいなくなってしまった状態なんで、安子ちゃんにあの時恋愛を許しとけばよかったと、でそれでそしたら安子ちゃんにこんな辛い思いをさせないと、で安子ちゃんに辛い思いをさせないために別れさせたのに、結局のところ別れさせたことによって、安子ちゃんもみのるくんも辛い思いしてるっていうのに、まあ、っていうところで、苛まれるっていうのがあるんですけど、まあ、そのシーンがあった後に、まあ、さっきあった野球のシーンもあるんですけど、まあ、あれは野球から日本語が英語が抜けたよって、ストライクとかアウトとかがなくなったよっていうのを見せるシーンなのに、確かに打球でセカンドフライは完全に心配ですよ、本当に勇くんの野球 の力が、あれはマジで。いやで、まあ、最終的にそれで、まあ、徴兵、まあ、日本 のところをどんどん拡大していかないといけないから、学生も徴兵でいかないといけないっていうところで、まあ、終わったっていうところなんですけど、やっぱこの普通にドラマ見てたら確かになるほどなっていうところで、いや今回シビアだなみたいなところなんですけど、やっぱ朝受けまで見るとやっぱ見方の種類が変わるんで、いや僕おかえりモネの時もこういう風に朝受けで見てたらより朝ドラが楽しめたなっていうのはちょっと残念だなっていうのを感じてるんで、毎回僕から言ってますけど、朝ドラと朝一の朝受けを見ると朝ドラが倍面白くなるんでですね、ぜひねやってもらえたらいいかなっていう風に思っております。はい、ということで今回ここで終わります。それでは失礼します。バイバイ。